六古町は青森県上北郡の東南部に位置する町である。一面が平坦な地形にて形成されており、目立った高山、故障はない。戸和田港を源流とする小平瀬川が東西を流れ、流域には農地が広がる。積雪は多くなく、年間を通して穏やかな気候である。上北郡の東南部に位置する。町の南部の東西を戸和田港源流とする小平瀬川が流れる。 中北部は三本木原と呼ばれる大地であり、奥入瀬川から十和田市方領にて分岐した人工河川稲尾川が倒流している。北部の三沢市との境界付近には姉沼川の支流も流れている。古来、六湖という地名は単独の村の古庄ではなく、現六湖町域以外の奥入瀬町や三沢市南部も含めた奥入瀬川流域一帯を指した古庄であったという。 説がある。平成の大合併において、下田町、桃井市長との合併を目指して、協議会を設立したが、特例祭の運用方針をめぐって対立し、離脱した、おいらせ農業共同組合六個支店がある。県南地方随一の桜の名所として有名、主に山桜が植栽されている。近年では、太陽光発電サイトの建設、設置が相次いでいる。 高等学校、中学校、小学校以下は廃校。ありがとうございます。